なんかね、マリニャンにね、マリニャンとね、今来たよって連絡したんですよ。そう言いましたよ。本当？じゃあどんな人みたいなおっさんだよ。今から配信しますって言ってきました。来るかも。そう、Wi-Fi 戻った。なんかね、Wi-Fi のね、電池がね切れちゃって線探したんだけどなくて、うわーってなってたら、ちょうど突車さん来て、車で来たからコンビニまでパスにしてもらいました。そう、行ったり来たりっていうか、すいませんみたいな。掛川市まだ入ってないんじゃない？皆さんはこっちドライバー、お前とつちゃまじゃない。だってなんか、なんだっけ、来てくれて、すいません、タバコ何吸ってますかって。タバコまですって言ったら、まあね、生ハム帝国さんっていう人の囲いの人が来てくれた。で、タイミングすげえと思って、タバコ買いに行ってきますとか言って行ったから、すいません、ありがとうございます、ちょっと待ってくださいって言ってかけて、すいません、ついでに線買ってきてくださいって言ってお金渡して買ってきてもらった。これずっと多分右ですよね、これ。右ですよね。マリニャン来いよ、マリニャンのリスナーさん、キャラが来いよ。どっち？こっちです。まだ4キロって言うけどね、私一人だったら4キロ1時間半まっすぐ。こっちそう、他の途中さん来たんで車で来てくれて、ここくれた。やったー。おー、マリニャン来たよ。ちょっとマリニャン来ましたよ。イケメンだって。イケメンなわけ。お前のリスナーにイケメンがいるから。お前のリスナーにイケメンがいるかよだって。照れてる。じゃあ幕外でさ、ずっと喋ってたんだけどね、もう熱くマリナの魅力を語りまくってた。マリニャンはねみたいな、マリニャンと藤井マリニャンは別人だよみたいな。マリニャンはマリニャンっていうキャラクターがあるけれど、藤井マリニャンは本当に気遣いのいい子だよみたいな言ってましたよね。ほら、まあ、マリニャンを熱く語って、マリニャンと藤井マリニャンの違いをそう、もうずーっとそうなんですねっつってそうっすかそうっすかっつって聞いてたけどさね。そうですよね。なんでちょっといきなり口数少なくなったのし、本人が来てちょっと本人来てグランパス出した。本人来て顔真っ赤ですよ。ちょっと顔赤いぞ。焼けてるだけ？照れてんの？ねえ、本人見てるから照れてんの？はい、やばい。後ろ姿を映してくれだってマリニャン本人に見られて照れてんだけど、やばいんだけど。生意気でさっきありがとうございました。さっき来てくれてタイミング的に超助かりました。すいませんM ステ見てくるねとか言ってるんですけど、マリニャン悲しい？別に行かないでって言えばいいじゃんねえ。 M ステやってる？録画でしょ、録画いいよ別に。だってM ステのが大事。 AKB やってるからな。照れるよね。M ステ今やってんだ。録画じゃねえの？わかんないけどいや
照れてんな。行かないでって言いましょうよ。何照れてんですか、ちょっと。ご自由に。ご自由に。お前そういうところだぞ。素直になんないとさ。ねえ、好きなら好きって言わないと。帰ってやりにくい。帰ってやりにくい。どういうこと？なんかこの絡みがってこと？ああ、マイニャンがいると。まあね、マイニャンがいるとね、自分の気持ちをね、なんかね、まあとりあえずわかるよ。言いたいこと言いたいことわかりますよ。好きなんでしょ。だからつまりそりゃ囲いだからね。囲いだから。ワンチャンあるならやりたい。ワンチャンワンチャンあるならやりたい。ちょっとダメ？聞いちゃダメ？これ聞いちゃう。これのポーズだ。それやりてえわ。まあね、まあやりたいに決まってんだろ。はい。お金払って荷物を運んでいじられる大変なお仕事ですよね。M ステ見に行っちゃったもありに。M ステ見終わるまで、M ステ何時間やるかわかんないけどね、M ステ終わるまで歩かないといけないですね。ね、大変だね。さっきか。大変ですね。M ステ終わるまでマリアンにいいところ見せないと。来るのも想定してない。ちょっと言って嬉しいくせにさ。ね、嬉しいんでしょ。あ、そっか。そう私がそう LINE でマリニャンのあの人来ましたよみたいな、もにょもにょフラッピー来ましたよっていう連絡して、そしたらどんな人みたいなどんな顔してるみたいな来たから、今から配信するよって言って、したら来た。私はキューピッド風だからさ、人の恋愛を応援する、そんな人間だから。配信した方がいいですよ。配信しないんですか？しない。なんで？別にしましょうよ。ちょっと配信したらいい感じになるよ、多分。マリアンで抜いたことある？マリアンで抜いたことある？ない。マロンはある。マロンはある。マロンちゃんマロンちゃんの何で抜いたんですか？いや、何ってことない。普通の普段のマロンちゃんの配信で抜いた？はい何回？衝撃の額わかんない。まあね、本命では抜かないと。抜くならマロン。新鮮なものです。マリニャンは新鮮。マリニャンは新鮮で、抜くならマロンだなみたいな。なるほどね。コメンテーターならマロンか。コメンテーター。まあそういう男シーンであるよね、だって。神聖で健やかなマリニャン。岸門やかたへん。マロンは抜きせん。まあね、おっぱいでかいしね、マロンちゃん。マロンちゃんっておっぱいでかいよね、確かに。でかい。でかいよね。巨乳だしね。ゴーゴー無理って感じだよね。マジ？推定何かそれ言われるとね、よくわかんない。マリニャンってどっちがでかいの？いや、マリニャン2回目ね。この枠2回目。容積のマリニャン。容積はマリニャン。マロンマリニャン。学年で言うと5つ上だけどね。マロンの。
マロンちゃんって何歳なんですか24だけど、早生まれだから、マロンがね、1993年3月29日。1993で、あんたたちが97年の1月10日と4月9日。めっちゃ知ってるじゃないですか。私の誕生日まで知ってるんですね。記憶されてるんですね、しっかり。さすが。おおみたいな。さすがだ。キモって言われてますけど。絞ってやってる。一緒。で、ちなみに身長が、マロンが156、マリブーが160、カセちゃんが153。きた。これは当たってるんでしょうか。リスナーさん、ひえ。無理無理無理。風まで記憶されてるまるまる。さすがかっこドン引き。やばい。まあでさ、前にこういう点でいろんな女生足のスペックス知ってるのキモって。まあ正解っちゃ正解だけど、正解じゃないと言えば正解じゃない。私はね、否定も肯定もしませんよ。否定も肯定もしません。いや私で泣いたことあります？ない。ほなちゃんよりはマシ。性的にはほなちゃんよりはあんまりマシ。カセちゃんに女は感じない。悪いけど。なるほどなるほど。これそれは実際にあってもなおそれと変わらない意見みたいな。だから別に割と自然でしょ。まあとても自然だと思います。なるほどね。意識するとね、喋れないよ。そもそも。なるほど。なるほどね。女を感じさせない女。だから言ってるでしょ、カセちゃんリスナーは女が多いっていう。女多いね。女性リスナー多いです。ほなちゃんと比較わらわら。それ言ったって今魔界でディスって米番中って。そう米番中らしいです。ほなちゃんディスりまくって。しかも2回目。ほなちゃんのことは好きでディスるんですか？いや違う、ガチアンチ？時々素に戻ることがあって、人間的には嫌いじゃない。ただ見た目があまりにもちょっと黒すぎるっていう。見た目があまりにも黒すぎる。そう、太り方が憎たらしい。太り方が憎たらしい。ちょっと待って、ここは景色写真撮りたい。いいですか？太り方が憎たらしい。いけんじゃんこれ。最近のファンなんかね、BS とか、例の4ねとか、それでファンなんだよね。まさかと思って。かっこいい多いですね。いいと思ってなかった。大井川だって。景色いいな。越すに越せぬ大井川。長いってことですか？雨が降ると渡れない。昔走らなかったんだよね。かけれないから。なるほど。幅広いから。あれってホナが通報してんの？いや結構あそこ食らってるの多いと思うけど。いや、ディスコミがね、バーッと流れたんでね、ピタッと消えることが一気に食らってる。かすちゃんはごまこっち。5年8歳。ムキムキのお兄さんが担いで渡してくれたって。見て、台風の影響ですごいよ。水がいっぱいある。流れがすごい。いつもこんなくらい。汚ねえし。
るわけねえだろ。足だけじゃねえんだよ。あれどんどん畑ですよね。ああ、だからこの前撮ったけどお茶畑じゃないですか。あれはどんどん畑じゃない。段々畑だと、平面で段がついてるのが段々畑だよ。段々畑の定義って。だから田んぼだから水張るからそれ水平でないといけない。だから傾いてるからすげえ、ちょっと写メ撮りたい。ごめんね。風強いんだよね。多分あれ浸透力川に沿ってなんか前富士山を渡った後の橋渡ってる時もやばかったです。川幅すごい長いね。長いけど飛ばない。俺は長いわ。この前見たのはお茶畑。風とか腹の時点で無理だわ。そう、これ大井川。今大井川。すげえ。茶畑。景色良さげですね。昼飯は食べてないけどね、朝飯遅かったですぐらい。違うよ、今
てグラグラで車ビュンビュンで道細いし暑いしみたいな。米読ませろだって読みます？コメント。いや歩きスマホは慣れてません。わかりますかリスナーさん。歩きスマホ慣れてませんよ。そうそう、富士川の河川敷。歩きスマホは慣れてません。これは大井川です。落ちたかな。ずっと同じペースな気がする。私はほなちゃんの次に女として魅力がないらしいんで。そこにはすごい壁が。まあもはやほなさんは人間じゃない。そこには魔界のカバは人間ではない。魔界のカバは人間ではなくて、そこにはすごい大きな壁がある。なるほどなるほど。ジャンルが別。ほなちゃん全否定。ほなちゃん全否定。ほなちゃんの話題になると生き生きしだすんですけど、生き生きとほなちゃんをディスりまくるんですけど、だから中身は嫌いじゃない。中身は嫌いじゃない。見た目が嫌い。見た目がそう、ほなちゃん別格なんだよね。あ、そう、スカイプに返したもんだね。スカイプに関してどうでした？ガチ話ネタやらずにガチ話。ガチで話して、なんて言ったん？別に最初はね、まあ大体なんだかんだディスられてるけど、まあ人を集めてるのすごいねっていう。認めざるを得ない。ああ、なるほどね。もう一回はね、最近なんか前麻雀やっててね、ほなちゃんと、それの麻雀指導。どこが悪い、どこがいけない。じゃあほなちゃんの囲いなんですね。絶対違う。だってずっと見てない。たまに覗くから。レスポンスが異常に早いんですけど。そこは違う。レスポンスが異常に早い。正直になりなよって言われてるよ。正直になりなよってねえ。マリニャン？俺はマリニャンが好きだと。マリニャン以外の女はただの花。マリニャンは神聖で別格。健やかで神聖なマリニャン。マリニャン以外の女はただの花でしかない。俺からしたら。なるほどね。あと結局ね、優先順位が話してると思うけど、放送重ねた時に優先順位ね。一応今だ。3窓はしない。3窓はね、3窓コメント出ない。なるほどね。コメント間違えた。違うのにある。よし。コンビニあるかな。東町。ありそうな雰囲気だけど。ありそう。あった。ローソンでファミマがある。タバコ吸いてえや。どんどん歩け、どんどん歩け。いや、一人しかいないけど。まあね、この何気にこれを持つのがそうね、コメント読みながら。そう、だからさ、電波ない時配信
歩いてる時の方が割とはかどるんですよ。そうそう、これ絶対これやったら分からない。そうそうそう。昼だと見づらいし。そうそうそう、暗いんですよ、画面が。ムッチ、ここのコンビニで買い物しとかないと当分なもの。まあでも最悪飲み物あればいいから、自販機があればいいんだよね、別に。ここって何駅ですか？駅とかある？ないか、まだ。このコンビニやったら峠らしいですけど。これ何分撮ってるか見てみるか、地図。地図。ああ、見ましょう。あそこついた。コメント読んでるよ。ここは金谷の近く。すげえ登り道。いや。時間ぐらいだ。うわ、休憩しちゃった。歩いたんだ。2時間マジ2時間じゃん。あそこで20分ぐらい経ったの。バッテリー待ちで。ペース今速いんじゃない？ペース速いんじゃない？いや、ペース速いと思います。でもご飯朝食ったんだよね。あ、本当ですか？結婚してますよね。そうそう、さっき結婚してるって聞いたよ。ありがたよ。結婚してマリナを買う。風はブスだな。うるせえ。ブスじゃないもん。機関車トーマス。はいはい、残念。はい、クソ。これが世の中っていうものよ。海藻？これが世の中の縮図。家から変わるとこかもしれない。そうですね。これが世の中の縮図。これが地獄よ。この世の地獄を見てしまった。あそこの自販機でなんか買おう。喉乾いた。くっさくっさ。本当だ、ベンダーさんがある。私水ないから飲み物買うわ。お湯になってた。いやー、いいっす。さっきマジっすか？金持ち？やったー！何がいいかな？ダディがいいかな？ダディがいいかな？何？水か。まあ水ですよね。どうせ水じゃないと私お水ですよ。これがお水です。ミュウ。あ、でもペットボトルがすごくね、ペットボトルがすごくいいです。これいいペットボトルです。
いいペットボトルがとてもよろしいペットボトルです。いろはずのペットボトルはね、ほんとカラッカラするからギニャってしないやつよ。ギニャってするやつはダメなのよ。ありがとうございます。地図見ましょう。この先どうなるか。ここ座っていいじゃないですか。今日は向こうか。冷たい水はうめえな。海洋深層水です。特殊な援助交際って言われてますよ。特殊な援助交際。特殊な援助交際。あ、そっか。カメラの。もしわかんない。どのルート行くの？菊川まで？次。あ、そんなに距離ないな。その距離でカメラまで行った後。2、4、5、8キロ。パパって呼んでいいですか？10キロいいけど。パパいや、マミナのとこでは作法はなくて。若葉ですけど。坂があるからもっとかかるんですよ。実を言いますと。そうそうそう。だからしょうがないな、カメラまでね。じゃあカメラで分かる。パパはね、金谷でバイバイするんだって。ちょっと途中で別れちゃうんだよね。パパはね、金谷駅でバイバイするの。山越えするとちょっと辛いよね。山越えしたら辛くなっちゃうよ、パパ。明日仕事でね。そうそうそう。おっさんだからそれに帰る。そう。名古屋まで帰らなきゃいけない。そう、パパね、名古屋から来てくれたの。寂しいな。寂しいな。コステって言われてますよ。コステ。何？コステだって。ステゴザウルスだって。AF かね。消えた AF。AF 嫌いだから見ない。AF ちゃん嫌いなんだ。だってワンワンの子もバカしてる。ワンワン好きなんですか？いや、好きじゃないけどおかしいだろって。もうね、狂気を感じましたね、あれは。おかしいだろって。だってあれワンワンチャンネル持ってんだからおかしいだろ。ましてや。あれは狂気を感じました、私。詳しすぎて気象言われとるがな。この向かい。マリニャの周辺。マリニャの周辺。極物ばっかり見てんのだって。いや違う、車で来てくれたんですよ、電車じゃなくて。駅を駐車場に置いて、駅近くに。だから駅から電車に乗って、駐車場のある6号まで電車で行って、そこで車に乗って帰るのね、6号まで電車、多分2駅ぐらいかな。2駅ぐらいだから。でも、田舎の一駅はね、行けそうなんだけど、ちょっと山越えとなるかな。時間かかっちゃいますからね。パトルダにも書き込んでそうだって。いや、ない。AF 昨日のふわっちの稼ぎ6万8000円。昨日出てたんだよ。あれ復活した？ふわっち？ふわっちはやってませんでした？あれ最近あんまりふわっちも時々覗くけど最近見ないなと思ってやってたんだよ。あ、加瀬さんふわっちもやってたんだよ。そう、ちょっと
あの時だって俺一発目に花かけたの俺ら知って覚えてる？あ、覚えてますよ。なんかグッズをアイテム結構投げてくれましたよね。誘導的な感じで桜やってたの。最初の一発目、ありがてえ。あとつまんないっつってやめちゃってる。私はあれは仕事だからね、ふわっちは。仕事そう仕事なんだよね。私もニコ生だと普通に喋るけど、ふわっち何喋っていいか分かんないんですもん。マイニャンってふわっちやってるんですか？やってないでしょ。やってないですよね。やってないよね。かたくなに拒否するよ。横山みどりがやらない限りやらない。へえ。そうなんだ。だからそうやるの、もしくは否定してるからやる。誰かが否定してるのにやらない。ふわっちは義務的になるからやりたくないの。あれはお仕事。お前とは大違い。うるせえよ、別にいいだろうが。使えるもんは使っとくんだよ。そうですよな。何の話？何今のリアクションなんですか？今のっていうのがびっくりしたんですけど。カメラが新カメラがとりあえず新か。パパいいやつだったな。名古屋まで気をつけて帰れよだって。ありがとう。あの頃の私は若かったんだよ。気使ったからね、もうケビンの例があるから気使うんだよね。ケビンの例って？ああ、めっちゃディスられてたから。そうケビンさん。いや、あれはトツのタイミングがね。あやたかちゃんとさよならの時だったから。そう、だからタイミングミスるとめっちゃディスられる。誰だっけ？猫次郎さんとかもそうだったじゃないですか。タイのやつ面白かったです。タイね。ケビンさんかわいそうだったし。タイの後のタイだと面白かった。タイカブス。ウエピー召喚しろ。また進んで名古屋の方来てこれとも来る。あ、ぜひね。ウエピーはね、なんかね、なんだっけ、本当ドンピシャのタイミングだったよね。そうですね。そしてマリナの枠で出るコメントで言うと、僕たち心が通じ合ってるみたいだねっていう。いや、そういうコメント流れるんだって。マリニャンのとこでマリニャンの夢のこと考えてたら放送が始まった。僕たち心が通じ合ってるみたいだねってコメントがね流れるんだ。それはクロピーさんが書いてるんですよ。違うそれ流れてね、昨日から2回目流れてて、同じネタ2回使うなんて、絶対クロピーさんそれ書いてますよね。184でドンピシャで今日良かったね。下手したら歩いてるとこ車で遭遇だと思う。車の上場所なんだ。自分でお気に入りの米なんだな。そう、マイニャンのかっこいい。ガチかっこいい。マリナラブ、マリナ一筋。たまにマロンちゃんで抜く。俺のとこも好きだよね。なんとこちゃんで抜かないんですか？抜かないけど、俺のとこも好き。なんでマロンちゃんでは抜いて
かんない前には抜かないっていうその心理は何？真珠はなんか4択だとねちょっと幼い感じが多いかな。あ、ロリ少なからず自分はロリコンではないと。あるちょっとギャップがあるけどなんかロリっぽいけど胸だけでかいとか。なるほどなるほどなるほど。ロリっぽいけど胸がでかい。あ、その合法ロリ感がたまんねえんだな。ははってなよく言うでしょマロンとか。マロンに、マロンにしちゃった。あとノンタコだとタコに。タコに。絶対してはいけないのがホナに。ホナちゃんに当たり強クソしてはいけないからできないのがでもいるからな。ガチココいるんだよな。ホナにも囲いがいるんじゃない。ホナにも囲いがいるよ。頭おかしいんじゃねえかってコメントでよくお前ら病院行けとか言うんだけど。そうお前ら全員基地だろ。ブスには厳しいおっさん。この土地じゃマジやべえ。まあね、絶対しちゃいけないコナンに今日の名言ですよ。これ覚えといてくださいね。絶対にやってはいけないコナンにですよ。できない。絶対にやってはいけないというよりできない。語るよ。いやマリニャンで抜いたことないんだって。マリニャンは神聖で健やかなマリニャンだからそういう対象としては絶対に見ないらしい。抜くんだったらやっぱりまあいろいろあるけどさ。お父さんがみんな見た。まあそれは気まずくなっちゃいますね。
った治りました？ OK？ こっちの放送見れば分かるからモニターはない。よし、ありがとう。じゃあ駅向かいますか、とりあえず。途中で結構めっちゃ早く分かれちゃうのかな。あ、そうなんだ。ちょっと手前で駅からそのまま行けないって感じ。ちょっと分かれてから駅みたいな。駅ってその分かれ道から近いですか？そうなんだけど、まあここに道あるよ。でもこれが出るんだ。とりあえずじゃあ駅で、まあこんだけ乗る。この道関係ない。まあちびっとだけだったら全然駅まで行けますね。はい。だからその外なんですよ。あ、いいっすよいいっすよ。荷物持っていただいてるんで。本来は。じゃあこう。行きましょう。よくさ、映しててさ、なんか着てるもんでパスさって言われてるね。今日は言われないじゃん。ファッションにこだわりありますからね。今日は言われないじゃん。おしゃれな靴。おしゃれな靴。おお、おしゃれ。すごい。今で言わせると、はい。お、そう時計とズボンとあとベルトですよ。ベルトとあと中のシャツ。ほらカラーコーディネート完璧。やばっ。最初釣られてる。いやディスられてないです。全然一切一切。前の取ってたからああ、はいはいはい。かっけーだって。やばい、かっこいい。いや、リュックこれ私の。そう、これ私ちょっと歩いてます。もうウェピの時もかなりあれだけど。出発だ。いいじゃん、突如が背負ったら意味ねとか言うけどさ、ほとんど私背負ってるじゃないですかね。そうだよ。そうだよ。山んでくる。そう、ウエピーと猫次郎さんとクロピーの時は背負ってもらってるけど、女の子の時は背負ってもらってないし、それ以外全部背負ってもらってないし。ここ数日連続？いや、そんなことない。静岡から藤枝とか藤枝の以降は6号までは普通に背負いました。見るたんびにずっと背負ってもらってる。いやね、言ったっけなね。その時ちょうど電波なかったりしてるんですよね。そう、電波なかったりして、私一人で背負ってトンネルの中くぐって、すげえ真っ暗。バイパスのとこな。そう。あそこ車で通ったことあるよ。車で通ったことある。本当ですか？要は新東名が渋滞してる時に、あそこ抜けたことある。もうね、あれはね、やばいんですよ、本当に。排気ガスがやばくて横張ると頭が痛くなりました。あの時キャスじゃなかった？キャスやってなかった？そう、ツイキャス途中までやってたんだけど切れちゃった。お礼してるよ、いつもみんなにありがとうって。お手紙とかもらったことない。でももう7キロ歩いた。何気に7キロってでかいぞ、言ったっけな。お礼って何？気持
ちですよ、気持ち。やばい、駅行ったら私もトイレしよう。しゃぶってやれ。おいおいおい、さ、誰に向かって言ってマリニャンのここいだよ。失礼なこと言うのやめな。まあ、今夜はカセにしてください。はい、今夜はカセにで。カセに初めて聞いた。初めて聞いた。誰も言わない。え？誰も言わないから聞いたことない。誰も言わないから聞いたことがない。はあ。これ左ですか？スーパーね、今言ってたビッグ。よいしょ。ハードル高えもんな。いや、ちょっと待って、私のね、ガチ恋のリスナーさんいてさ、その人いつもね、私でね、3、4回抜いてるって言ってた。すげえ。その人いつも私で3、4回抜いてて、お腹の画像で、なんか、そう、お腹で別に、なんだっけ、そう、お腹で抜く。お腹でめっちゃ抜いてるって言ってた。何、サイコパスって何？いや、見え張ってない、本当に言われたんだもん。いや、見てやれとか家に困ってんじゃん、気持ち悪いさ。そう、お腹で抜いてるみたいな。風ちゃん、あとね、なんだっけ、風ちゃんをもう数年前からずっと風ちゃんのことだけ考えて抜いてるみたいな。だからチャットレディとかよく僕利用するんだけど、チャットレディも全部アスカっていう名前のやつ選んでそうだってアスカっていう名前のやつ選ぶとアスカって呼べるからアスカってやつ名前のやつを選択してこう通知登録してね、抜くっつってた。でさ、それ嘘でしょって言ったの。嘘でしょって言ったら、いや本当だよっつって。ちょっと待ってね、画像があるんで。あった、ほら証拠だよっつって。これアスカちゃんがオンラインしました見てアスカちゃんがオンラインしましたっていうやつを証拠で出してきて、こうやってメールで通知来てね、抜きたい時に抜くんだよみたいな。そうで、風俗嬢もアスカって名前の子を選ぶんだけど、でもアスカって名前って意外に少ないんだよねって言ってた。だからずっと指名してた子もアスカっていう名前だみたいな言ってて、アスカって呼べるからとか言ってさ、ちょっとやばいよ。アスカのことを考えると精子がめっちゃ飛ぶとか言われてさ気持ち悪いよ。で、オナキさんと付き合った時に本当に僕じゃダメですか、最後確認させてくださいとか言って、いやごめんなさい無理ですって言ったら、なんかもう殺すみたいなモードに入って殺すみたいな反動で、自分が死ぬか風を殺すかの二択だっつってめっちゃ泣いたって言ってた。じゃあ、そう、旅先で泣いてた人。そんでなんかなんだっけ、私の友人の女性の囲いリスナーさんになんて送ってたんだっけな、風ちゃんがなんだっけ、オナキと付き合って悲しいみたいな、だからちょっと今から電車止めてきますとかいう意味わかんないスカイプ送ったり、結構イカれてるんですよ。その人は大阪なんですけど、暑い。
電車止めますねとか言ってさ、暑いよ。そして最近はずっとうんこのシャレくださいって言って言われる。そいつに刺されて死ぬんだ。え？道合ってますかね？合ってる？今カメラどっち？カメラこっち。外。外？うん。ちょっと入ってた方がいいね。暑いよ。台風が過ぎたら暑いんだよな。超暑いですね。やばいわこれ。これ駅のまでの道合って合ってるって。合ってる。そうだから風にしてる人はいるんですよ。このまま進んだら駅。でまた来るとさみんな来いなって本当ですよ。なんだかんだ40キロ行きそう。20キロ行けんじゃないかな。黒いにドラゴンズファンか聞いてたって。ああそうそう基本的にはそうなんだけど、はい、ここ数年金かけなくて弱いから、あんまり見てない。なんで分かったんだろうね。要はねスポンサーが中日新聞で、はい、新聞はね今もういい選手取れないから強くはならない。ドラゴンズ。そうよいしょ。青のイメージから、あ、なるほどね。服が多いからか。暑すぎるわ。いや、ボラオさんがね風にとか言い出したらちょっと生々しすぎるんで、そこはねですよね。生々しいよ。今どこ？今何駅に行こうとしてるんですか？金谷です。暑い。もう登ったから登りきますよ。ここからも山に差し掛かってる。差し掛かりますよ。金谷です。あと30秒お疲れ様でした。じゃあ次枠でお別れで、次枠から山を登ります。今日何枠？今日は3枠くらいか。3枠ぐらいやった3枠ぐらいですね多分。お疲れ様でした。